はい、というわけで今回はいきなりオープニングに罠を展開した。こんな感じになっておりますが、あーやべ、もうかかってる。いったー。はい、というわけでオープニングにビシュテン号2匹買っておりました。ここは全カット。はい、どうもマグマグマグロンと申します。なんかこれで大剣のなんか型が覚えられるということなんでやったんですが、まさかの全カット。よしよし。そして頭装備って外せるんですね。やっと分かりました。あ、グーパンチなんかしてて、このねボーンエース装備がね顔隠れちゃうんだよね、完全にね。だからやっぱない方がいいね。そしてビシュテンゴ素材がいっぱい手に入りましたが、なんかレアってあったっけ。これくらいかな、なんかね。あーでも違うか。はい、帰ってまいりました。え、あんたが教えてくれるんじゃないの。なんか大剣の型っていうのが手に入ると思うんですが、え、教官からもらうわけじゃないの、それとももう勝手に入ってんの。これか、新ため切り、これが追加されてますね。今までガードタックルと、違う、新ため切りの次に月光山ってのが増えた。そうね、今のところこのハンティングエッジにしたんだよね。あんまり使わないけどねこれね。入れ替え技とうとうこれが出てきましたね。強大なるダメージを誇る必殺のため切り、大きく振りかぶった獲物を二度叩きつけるって書いてあるんですが、え、新ため切りって今までもあるよね。え、これが簡単に出せるの、そういうわけじゃなくて。まあちょっとよくわからないですけれどもこの辺はタックル系の技だよね。でこれはどうやって使うの。まあちょっとわかんないですね。まあでもこれを、あ、これじゃなくてこっちか。独特な構えから一撃を繰り出す技、今さっき読んだのにね。月光山、その火力は新ため切りには及ばないが、あ、及ばないの。構え中にダメージを受けることで魂が震え、心に火がつき、威力が上昇する。意味がわかりませんけれどもね。じゃちょっとこれにしてみますか。じゃ新ため切りがなくなっちゃうのか。あーちょっとそれ嫌だね。まあでも心が震えるそうなんで、震えて待てってやつですね。じゃあちょっと月光山に変えてみましょう。何なんでしょうか。ちょっと使ってみましょう。まあ使い勝手が良ければこれに変えてもいいしね。調子はどうだ。でもね、新ための方が好きだったりもするんだよね。はい、じゃあ次は防具。どうする。天狗が増えましたね。まあ見た目が可愛らしいね。ビシュテンゴの見た目は可愛らしくないんだけれどもこっちは可愛らしいね。アイテム使用強化、それはやっぱり火器食うからかな。渾身、スタミナゲージが満タンの時に回心率が上がる。という感じですかね。いや、まあ見た目は可愛いけれどもね、なんかどうしたらいいんだろうね。うん、毎日か腰だけ、足だけ、あ、足がちょっとしっかりしちゃってんだね。ブームの用事ならここに来い。はい、というわけでじゃあ次行きたいと思います。まあ、今回はその月光山とやらを見る、そういうクエストにしましょうかね。じゃああと2つは適当に適当にこなしますか。音爆弾ゲット、これ結構おいしい。ちょっと素材がもらえるやつちょうだいよ、もっと。あ、上質な毛皮も意外と欲しいな。あ、アキンどんぐりの方が良かったかもしれない。あ、キャンセルしたい。あ、破棄できんのか。アキンどんぐりの方が欲しい。
鎧玉だけっていう、これの方がいらないか。覇気アキンどんぐり欲しい。またどうぞ。でクエストやんの忘れた。で今回はロアルドロス、ボルボロスの2頭を戦っていきたいと思います。じゃあまずはロアルドロスから。ご分を。あ、やっぱこれ水装備だけどいいかな。あ、飯食ってねえや。さあ、もうこっからのねやつは必ず弱いの声を入れる、そういう感じになりますね。はい、カット、よし、弱いの声も来たぞ。よっしゃ、行きます、うん、もうチラチラ見えてる。あ、俺これ水属性装備じゃないの。全然属性が効かないけれども、いい、よいしょ。よし、ちょっと久しぶりだね、尻尾を取れるって人戦うのは。1、あ、こっちだったもう忘れてる完全に忘れてる。そしてゴロンと、ゴロンも忘れております。あ、しかも俺アイテム変えてくの忘れた。これは正面か。当たらない。これは尻尾でだな。当たらない。ゴロンと、これ尻尾でだな。え、来るぞってどういう技だっけ尻尾振ってくる。よいしょ。あ、打ち消しとかが必要だったのか。警戒しろ。あ、もう、あ、どういう技か分かんない。また尻尾振る。振らない。これタメさん間に合うかな。間に合いますな。間に合うけど、よう技を食らうの。あ、さすがにタメさんは無理か。バターン。うん、ちょっと美酒天狗は結構タメさんがいけたからあれだったけど、今どう。あ、全然いけ。あ、でも当たったけれども、今のはまあ偶然として、とタメさんが簡単に当てられる敵ではなさそうだね。ちょっと尻尾狙いでいきますか。逃がすものか。ちょっとあれだな、これ多分捕獲用のアイテムも全部置いてきちゃってんな俺これはちょっとしくったね。あれどこ行った。入手になったぞ。一歩前進。ん、誰かいるって。まあ、誰かと戦ってる。おーっと、いけー、頑張れー、どっちも頑張れー。ジュラトドスだ。どっちがやられてる。えい、ちょっと素材をいっぱいもらえるから、戦った。見えなーい。なんということは、どっちが今勝っている。見えなーい。鉄断工は外れた。全然外れている。あと、でもすごい威力だ。またいったー。おおおおおお、突っ込む突っ込む。追加。なぜ当たらない。なんということだ。あ、泳いでる泳いでる。よし、ちょっと肉餌でちょっとこいつにいっぱいダメージ与える前に素材が先。順調だな。上皮、わお、びっくりした。上皮上皮。
ぐるん。あ、ダメだな。なかなか尻尾いけないな。え、なんかこう釣りできんの？あ、なんかタイみたいなのがある。危ない。あ、怒ってるからか。いや、まだ尻尾、まだ尻尾、これはいける。尻尾、なんか感覚がいまいちまだつかめてない。尻尾、よいしょ。あ、これもうその後の追撃がよく分かってないな。よいしょ、なかなか切れないな。よいしょ、よいしょ、当たるかな。うわー、突き抜けてくるんだっけ。間に合うか。間に合わないみたいです。お、珍しい、俺大剣でガードしたあんまりね、ガードしてないんだよね。ケチ。わお、間に合わない。しっぽ、しっぽ、いた、しっぽ、しっぽ。あ、今ひるんだね。じゃあ次で切れるかな。あ、結構リーチある。もう一撃ぐらい。お、寝るか、寝るか。これはただ尻尾遠い。まあでも尻尾狙いでいこう。これ池の中落ちないよね。尻尾いった。ちゃんとくるくる回る。顔面もいっとく。ターゲットの移動を確認。よし、今度は忘れずにちゃんと尻尾を取りましょうね。回では結構尻尾取り逃してるから。尻尾、あ、俺、お、びっくりした。急に画面転換するから何かと思ったじゃないか。よし、じゃあまあここまでたね、戦えたから、あとはカットしようかあとはカットしていきなりもう捕獲するところまで行きたいと思います。今回はもうプレイ日記的な感じでね、上位はサクサク進みたいので、これで一旦いたかと。ちょっと月光山とやら試してみますか。新タメと同じ感じなんだよね、やり方はね。だから服が1段目。あ、なんだ、で2段目。あれ、これが2段目。確実に仕留める。これか。なんか見栄えは悪いねなんかよくわからんね。なんか威力があるんだかないんだかよくわかんないね。さっきも200ぐらいしか入んなかったよね。あ、さっき言って多分動画消しちゃってるなこれがどうやら新しい技のようです。ガード、そしてこれで、これガラブリ。これは当たるのは難しいよね、そりゃね。一番当てやすいのはこれからかな。当たらないね、それでもね。ここで倒す。これなかなか当たらんな、これ。あー、ダメか。いやー、なかなか俺の魂は震えないな、これじゃ。
血が騒ぐ。これ逃げられちゃうしね。来るぞ。うわー危ない。まあ流れの中で当てるのは新ため同様、疲れてる時とかね、なんかないと当たらないでしょ。あ、当たった。でもほら200しか減らない。月光山どうしよう。これサムネにしようと思ってたんだけど、多分これ今回で終わりかな。一回きりかなこれ。なかなかちょっと難しいかなこの技当てんのは。うわあ危ねえ危ねえ。というわけで以上月光山でした。もう終わらせて動画終わらせようとしている。まあでも今回はちょっと月光山言えたー使っていこうかな。次の動画からもうしれっとなかったことになってるかもしれないよ。もうこれ足引きずってるかな。あれもう終わり。まだ終わりじゃないと思ってたからな。まあいっか、月光山はどっかで取れてるでしょ。寝るかな。それとも寝た。やっぱりそうでした。じゃあ堂々とここに落とし穴なんぞ。罠にかかったぞ。よいしょー。え、獲物に弱りが見えるにゃっていうのを今言ったの。ちょっとちょっと危ないじゃないのよ。知らないで今落とし穴置いちゃったよ。もうそうだよな、言ってないよなとは思ってたんだけど。調査する。もしかしたらもうちょっと早い段階で本当は捕まえれるのかもね。捕獲の見極めとかないもんね、スキルね。ミシロアルドロス、お、なんかある。竜玉、竜玉。まあでもレアは光ってくれるんだね。いいね。よし、まあいいのを手に入れたぞ。何かしらに使うかもね。集会所へようこそ。さあまたアキンどんぐりが欲しい。あったー。お気をつけて。さあまた見てみますか。なんだろう、ワールドロス。まあ一回見てるけどね、書いてね。見た目は変わることはないとは思うんですが、なんかドロスが増えてる。え、何これ。ドロス S。 あら悪くないじゃない。また単純にその露出度が高いという、ただそれだけだとは思いますけれどもね。水属性が2つ。陽動。ヘイトをもらいやすいのかな。すごい、これ3つだけで、2つだけで水属性攻撃強化される。これいいね、ルドロス素材。で、これが、これがルアールドロスの方かな。なるほど。あったかそう。フルチャージ、ランナー、強化持続、見切り。フルチャージ。これだね。体力が最大の時に攻撃力が上がる。まあ、マグは結構被弾が多いからね。あんまりこれも効果ないかな。攻撃はね、食らってなんぼよ。そして露出度も低い。はい、じゃあというわけでスルーさせていただいて。さあ、次行くぞー。で、次は。しておりました。どのクエストになさいますか。これかな。泥の中でも立ち上がれ、ボルボロス1頭。これいきたいと思います。いってらっしゃいませ。よし、じゃあちょっと飯と道具はカットしたいと
思います。一旦カットどこかな、どこかな、ここら辺歩いてない、歩いてる、目標発見、バッチリ。あれでもなんか驚いてる、あ、泣いてたのか、そう、警戒しろ、どんな技だっけ、ああこれね、突っ込んでいく、泥耐性はなかったけど、いいサポートだ、わお、もうびっくりした、俺を狙った、意外と当たらない、わあもう怒ったの早くない、ドーン、往復するっけ、しない、あら全然当たらない、おお今ちょっとダメージ減ってたかな、いや受け身を取らない方が良かったやつでしたね、深くを取った、そうかそうか、もう死んじゃうレベルか、ちょっと防御を強くしなきゃダメかな、千鎧玉だっけ、あれで強化しないとダメかもね、ちょっとこれ強化してないからね、半分ぐらいは持ってかれちゃうかな、よし、ん、どこにいる、あ、まだ沸騰してますね、空振り、あれあれ、そんなバカな、一歩前進、追っかける、まあさすが上位ですな、もう一オツとか平気でしちゃうレベルなんですな、無理はしちゃいけませんな、うそー、仕掛けてくるぞ、これってどうなんだろう、そう、ここにいてもダメージあんまりない、今のところダメージはなかったね、行くぞ、俺が先に着地しちゃった、いい気分だ、どこ行くの、どこ行くの、結構登れるんやね、結構ね、これそういえば回でも見たな、結構ようやっと登ってる感じするけれど、それはちゃんと取るんだね、頼む、そんなにしてまでゴロゴロしたかったの、死ぬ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 一応つしてるんやから、常に満タンにしておかんと、一つ追加、
ペチ。お、お、お、なんか来た、なんか来た。怒ってる？それともなんか来た？ただ怒ってるだけ、結構怒るの早いね。ちょっ！でもこれで突進の後はこれ入るんだ。これいけるか。空振りなのね。せっかく一個も当たらなかったのに。わあ、これは危ない。声がキャンセルされた。食らった。やっぱりあの泥耐性があるけれどもダメージがないわけじゃないから結構しっかり食らうね。あ、これは危ない。警戒しろ。よし、これもあえてそばに入り込むスタイル。当たるかなこれ。あぶねまたゴロゴロすんのか。見えた。おっしゃー。でもやっぱり全然威力ねえな。これ月光山全然威力ないな。危ねえ。今の飛び道具意外と厄介だね。いやー、これはやっぱり新ための方がいいのかな。もう捕獲、わお、捕獲ができるということなのでやりましょうかね。しびれは仕掛けてくるぞ。あ、ちょうどいいじゃん。罠を仕掛けた。うまくいった。しびれはの早いね。はい、終了。終わりだ。あ、やべえ、しびれはなやってる場合じゃなかった。尻尾どこだ。尻尾ここら辺でなかったっけ。尻尾。ああ、もうわかんない。尻尾どこだ。これだ。マニア、うわお。ミッションコンプリート。尻尾を取ってから捕獲しなさいよ。目の前に尻尾があるのに取れない、この悲しさ。すぐそこにあるのに。意外と川柳骨あたりも今後は使うのかな。でも鎧玉ばっかり、何にも面白そうなのはもらえずって感じかな。はい、というわけで今回はここまで。今回はね、ちょっと月光山っていう技がね、どんなものなのか、そっちが中心になったかもしれないですけど、ちょっといまいちでしたね。なんだ。今回はボロスだったかな。とう。はい、あまり見た目はよろしくないやつでね、作ることはないでしょう。防御、攻撃、ガード性能などなどですね。攻めの主性、タイミングよくガードを成功させると一定時間攻撃力が上がるということで、
まあ攻撃と防御にまつわる感じですが、まあそら露出度はないよねこの装備にね。まあマグにはあまりここに来いね、ちょっと見てくれを重視しているのでね、必要ないかな。はい、というわけで今回の動画良かったという方はコメント高評価チャンネル登録していただけますとマグの動画作りの励みになります。よろしくお願いします。はい、じゃあ次回何しましょうかね。あ、金どんぐり、金どんぐりはね大事だからね、そういうのを中心にもらいたい。なんかいまいち、あの龍骨ダイもらっとくかな。ファンゴの怪我はいらんだろう今さら。これは簡単なのを狙うか、植物。受注可能なクエストはこちら。はい、で今、2つ終わったのであと3つ行きたいと思います。次回は3つ一気に行くか、ここ 3つね。もうあとはここから先はプレイ動画になっちゃうので、まあ目新しいものもあるまい。今回だから月光山ちょっと助かったかもしれない。なのでまあ10分刻みぐらいでね、ちょっと3つ一気に終わらして、ちょっと今回はね上位急ぎたいと思います。ではでは今回はこの辺で、また次回お会いしましょう。じゃあねー。まあちょっと一刻も早く新ため切りに戻します。月光山いらんわ。